こんにちは、ブルーホースです。今日はカリスマ性診断テストっていうものをやっていきます。まあ、カリスマ性ってね、なんか人に影響力があるとか、オーラをまとってるとかね、まあ、好かれやすいとか、まあ、そういったものがあるかと思うんですけれども、そもそもカリスマ性って測れるのっていうと、まあ、今日に関しては、なんかこうね、ちょっとした、小学生とか中学生向けの心理テストみたいな、そんな感覚で受けてもらったらいいと思います。というのも、研究自体があまりその歴史がないらしくって、これが確実にカリスマ性を測るテストだっていうものまでは見つかってないんですけれども、ひとまず現段階で出ている最新のデータ、最新のテストとしては、これがいいんじゃねっていうのがあるので、それをですね、今日試していこうと思います。ということでね、まあ、そもそもカリスマ性のある人の例っていうのが、まあ、今回上がってた方に関してはちょっとピンとこない人もいるかもしれないんですけれども、まあ、例えばね、ダイアナ王妃とかですね、それからマハトマ・ガンジーとか、それからロナルド・レーガンとかね、で、よく言葉として言われているのは最近だったら YouTuber のヒカルさんとか、なんかはカリスマ性があるというふうな感じで言われてますね。で、カリスマ性に関しては、まあ、こう、なぜかわからないけど、なんか魅力あるよねっていう人たちばかりだと思うんですよね。ところが、さっきも言ったように、これ自体の研究っていうのは、まだ歴史が浅いっていうところがあるので、カリスマ性って言われても、しっかりとどういうものなのかっていう定義っていうのは実はできていない状態なんですよね。じゃあ、カリスマと聞いて思い浮かぶものっていうのはそっちに従っていけばいいんじゃないかっていうことなので、何かっていうと、大きくは今回2つ出てるんですね。1つ目は、他人が自分の言うことに対してどれだけ影響を受けているかっていうことですね。だから自分がなんかこう言葉を喋りました。そしたら、あ、なるほどなってこう感銘を受けたりとか、それからよしやろうっていうモチベーションにつながったりとか、そういうことです。それから二つ目に、他人にどれだけ親しみやすいと思われているかとか、一緒にいてリラックスできるような人なんかもカリスマ性があるというふうに今回定義付けされています。じゃあ実際にカリスマ性診断テストやっていきましょうということなんですが、まずは前提としてね、質問はたった6個です。めちゃくちゃ短いです。で、それぞれに1点から5点までの範囲で点数をつけてみてください。で、1が一番低くて全く当てはまらない、5が、完全に当てはまると、3がまあどっちでもないかなっていうようなそんなイメージでつけてもらったら OK です。でですね、質問に関しては今から、この6つです。1つ目が、自分はどこにいても存在感があると思う。2つ目が、私は他人に影響を及ぼす能力を持っている。3つ目が、私はグループの導き方をよく知っている。4つ目が、私は他人をいい気分にさせるのが得意だ。5つ目が、私は他人によく笑いかける。6つ目が、私は誰とでもうまくやっていくことができる。まあ、直感で、ね、1点から5点ってつけてもらったらいいと思います。で、今読み上げたところで、あの問題が質問に回答しきれなかった分に関しては、一旦再生を止めてね、何点かなっていうことをやってもらったら OK です。では続いてまいりましょう。はい。で、1から3番、まあ気づいてる方多かったと思うんですけどね、1から3番に関しては先ほどの、カリスマ性の定義でいうとこの1番目、説得力っていうところで、4から6までの質問っていうのは、好かれやすさ、リラックスできるかどうかっていう2番目のポイントの方でした。で、これに関しては比較的新しいテストなので、何点以上あったらあなたはカリスマ性がありますねとか、何点以下だったらもう素質ないわっていう、そういったデータっていうのは残念ながらないんですよ。とりあえず、今回で言うと、その30点に近い方がカリスマの素質が高いよねっていうことが言えるのと、あとは、まあ、周りと比べてどうかって比較がしやすいテストですんで、友人とかご家族とかにも回答してもらって、で、どっちのが高いかな、っていうことを比べてもらって、あ、俺の方がカリスマ性あるなとか、あ、何々君の方がカリスマ性があるんだねっていうふうに比較してもらったらいいかと思います。で、カリスマ性が高いっていう診断結果だった人ですね。まあ、例えばまあどうでしょうね、20点以上とかだったとしたら、まあ今以上にご自身にぜひ自信を持っていただいて、で、他人と関わるようにしていくと、周りへの好影響、まあいいイメージを持ってもらったりとか、あなたが頑張るから私も頑張ろうみたいな風にいい影響を与えることっていうのは間違いなしです。だからもっともっと堂々とした振る舞い、もうすでに堂々としてらっしゃる方はもうさらに磨きをかけていただいて、そういった振る舞いをしてもらえれば OK というところになります。続いて
まあ、どうでしょうね、10点にも満たなかったなっていうような方に関してはカリスマ性が低いという、まあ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 僕がただ言ってるだけなんですけどね。質問に従っていて、要は質問を読み返してもらって、どうしたら人前で堂々とできるのかっていう、その方法っていうのが実はあの答えの中に入っているわけなんですね。なのでその6個のうち自分ができそうだなっていうもの一つから、まず磨き上げていくことっていうのをぜひ心がけてもらうといいかと思います。ね、例えば微笑みかけたりとか、自分のことをアピールしたりとかっていうふうに高めていってもらうのが OK かなというふうに思います。で、まあ結局カリスマ性ってどうなのっていうと、どんなに立派なことを言っていたとしてもカリスマ性がなかったらもう全然内容響かないんですよ。誰が言うかっていうことによって同じこと言ってても評価変わるんですよね。で、内容じゃなくって言い方が重要視されるのであれば、まずはまあカリスマ性を高めておくっていう方が人に魅力が伝えられるようになるんではないかなというふうに思いますんで、ぜひ今日の質問6つを振り返ってみていただいて、でカリスマ性こうやって高めたらいいんだなっていうことをヒントにカリスマ性を高めていって、あなたが周りに対して影響力を与えられる人間になっていっていただけたらなというふうに思います。ということで本日の動画は以上でございます。お疲れ様でした。さよなら、バイバイ。本日も動画を最後までご視聴いただきましてありがとうございました。この動画が面白かったな、役に立ったなという方はですね、ぜひグッドボタンと、それから下のチャンネル登録ボタンもお願いします。それから皆さんの強みを引き出したりとか、あるいは伸ばしていく、そんなですねコーチングもやっています。興味のある方、セッションを受けてみたいという方はコメント欄もしくは Twitter の DM からお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。さよなら、バイバイ。